サイコロか。どうもどうも、上でやったりでございます。まずは一度やってみるでございます。また今度にします。楽しんでいかれてはどうでしょう。あの、木札か。10元で木札100枚。いくら出すんだ。勝てるといいな。木札は景品と交換できるぜ。後で景品交換所にも行ってみな。景品は質屋に持ってきゃ金になる。木札を増やしゃ金も儲かるってことさ。よし、前回の続きからやるかい。それとも勝ち抜き戦を最初からやるかい。次に来たのは、その名も悪魔の膝を持つ男、サーマート・ソムチャイ。空気を切り裂くムエタイ殺法が炸裂するぞ。目を離すなよ。エントリーフィーはこれだ。やってみるか。がっかりさせるな。受け取りな。お次は音速の鉄拳、クリス・ベリンジャーだ。ボクシングで鍛え上げた鉄拳で何人もの格闘家を病院送りにしてきたやべえやつだ。エントリーフィーはこれだ。やってみるか。Yeah! Ooh! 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 Ooh!
まだまだ。せい、ユウやるね。キュウユウ。兄さん、ほら取り分だ、受け取りな。お次は、おっと、クマじゃねえぞ、人間だぞ。それも最強の武道家だ、人類の大クマ、大熾烈。エントリーフィーはこれだ。やってみるか。兄さん、ほらよ、持ってけ。続いてはこの男、獲物を狙う狂気の表し、リフ・タンブリンだ。暗黒街で鍛え抜いた恐怖の喧嘩殺法を目に焼き付けろ。エントリーフィーはこれだ。いや、やめておきます。はあ、拍子抜けだな。次のファイトは午後3時半開始だ。